はい、谷内です。本日も動画をご覧いただきまして誠にありがとうございます。今日もですね、美容健康に関する有益な情報をあなたにお届けしたいと思います。それではよろしくお願いします。はい、この動画ではですね、1分で首こりを取る1分で首こりを取るの方法についてお話しさせていただきたいと思います。はい、1分でどうやって取んねんって話なんですけども、まあ完璧にはね取れなかったとしても、まあ、明らかに動きが良くなるぐらいはできるんで、その方法をお話しさせていただきたいと思います。はい、ちょっと難しいんで覚えてもらうまで、ちょっと難しいんですけど、覚えといたら仕事中とか、なんかあとはちょっと朝起きてぎっくり首みたいになってるみたいな時に使えますんで、すごい有効な手法になります。はい、ちょっと真ん中読みますね。はい、で方法なんですけれども、まず横向きます。横向いたらここに胸鎖乳突筋と鎖骨と僧帽筋、ここに三角形ができます、ね。はい、でこの真ん中に指を当てておいてください。まあ、これ斜角筋という筋肉なんですけども、斜角筋に指当てときます。はい、指当てましたね。で指当てた状態で顎引きます。結構がっつり、結構がっつり顎引いてください。しっかりと、はい、姿勢悪いところで引いても意味ないですよ。いい姿勢のところで顎をピッと引いてください。はい、で顎を引いた状態でこっちの反対側の手ですね、反対側の手をこの後頭部にフックします。こんな感じ、はい、後頭部にフックします。フックしたらこっちの手をまっすぐ、右手なら、右の方に引きます。でそれと同時に首の回旋を起こします。こうこうですね、はい、こうちょっと後ろ向きますよ。で、顎を引いたままですよ。こう上げないでください。顎を引いたまま。うん、はい、ちょっと反対いきますね。まず横を向いて3つ3本当てる。で、戻す。で、顎を引く。後頭部に指引っ掛ける。こっち向く。こっち向く。いけるとこまでゆっくりスーッと向いてください。はい、でこの時にこっちの指の圧力が弱まらないようにしてくださいね。はい、これは筋肉を圧迫しといた状態で、関節運動を起こすというね、そういう主義になりますんで、はい、勝手にゴリゴリしたりだとか、めちゃめちゃ強く当てたりとか、逆に緩いとかやめてください。うん、ちょっとピタッと当たってるぐらいです。はいはい、まあ3回ぐらいでいいですよ。いけるとこまでね。はいはい、でこれで指離します。でさっきと比べて、だからビフォア見といてくださいね。ビフォアの首の動き、こうやって最初に見といてくださいね。でこれやりました、やってから向いてください。明らかに首の回旋が行きやすくなってます。はい、これは斜角筋が、まあ、結果的には緩んだってことなんですけど、はい、このやり方であればもう速攻でよくできますんで、うん、あとはまあぎっくり首とかのね、時の応急処置とかでも使えますんで、ぜひこれをやってみていただけたらなと思います。まあ、仕事中とかでもね、簡単にできますんで、ぜひやってみてください。はい。チャンネル登録まだの方はこの辺のボタンを押していただいて。また、このやり方についてね、何かご質問ある方は、コメント欄に質問を書いてください。あとですね、こういった技術を学びたい、スキルアップしたい、なんか自分で独立会議をしたい、メニューに取り入れたい、そういう方がおられましたら、概要欄、もしくはコメントの一番上にメルマガ登録フォームを貼っ付けておきます。そのメルマガに登録していただいた時はですね、技術的なことだとか、YouTube では話さないコアなことっていうのをメルマガで配信してますんで、ぜひ登録お願いします。興味のある方は、登録してください。はい、じゃあこの動画は以上です。失礼します。